カフェなんかにいるとかかるカフェミュージックっていうものはボサノバだったりね、ジャズだったり、まあクラシックっていうのは案外ないね。だいたいジャズ、ボサノバ、リズムがやっぱりテンポのいいようなものの方がなんか店も軽快になるからかしらね。うちのお店は秋から、まあ今だとマックス・リヒターっていうね、ポストクラシック、まあクラシックなんだけど現代的なアプローチで、クラシック曲を作曲してるような人の 曲をね秋だからしてるけど、まあカフェでマックス・リヒターなんかっていうのはあんまりかかんないよね。でもね、うちの場合ね、あの店も狭いっていうのもあるし、スタッフの子たちがねあんまり音楽っていうのをねないがしろにしてるわけじゃなくて、大きくかけたがらないんだよね。うっすらとどこかにかかってるっていう程度だから、夏の間はずっとラテン音楽を、熱いしね、かけてたけど、ラテンかっていうぐらい小さく、かかってたり してるから、まあそうね、そういう意味で言うとカフェっていうのはこうやってそのお客さんの時々ドッとした笑い声とか、店員の注文の取る声とか、時々あのうるさいエスプレッソのミルクのスチームを作るブワーっていう音とかね、最近はね自分なんかもラジオ撮っててなんだけど、パソコンに向かって会議したりしてる人もいるからね、むやみやたらに大きな話、独り言みたいなのもあったりするけど、でもやっぱり女の子たちがどっと笑ったりするっていうにぎやかしさみたいなものが、あとこのコップとかがの高い音ね、コップがぶつかったり、スプーンがぶつかったりする高い音っていうような、このカフェノイズみたいなものが案外人を集中させたりするんだろうね。だからそういう意味ではさ、どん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 今そういうみんなカフェで勉強したりしたいじゃない。うちなんかもそうしたいなと思うけど、それだけで収支を取るっていうとなんか方法がないからね、なかなかちょっとどうかなって。でほら、そのシェアオフィスみたいなものも人気だっていう割にはやっぱりそれほど伸びてないっていうところを見るとね、こういうふうにフラッと来て勉強できたりするようなカフェみたいなものは、日本の学生やサラリーマン、フリーランスの人たちにとってはなくてはならない場所だろうからね、このカフェっていうものこそ何かもっと今とは違うようなお金の回し方でね、日本のその頭脳っていうの、そういうものをね活性化させるための場所だとして、学習の場としてもう何かお金が出たりなんかしてもいいかもね。下手な学校行くよりね、みんなカフェに来て YouTube とか見てたりした方が勉強になるっていうことであればね、そういう場所っていうのは、まあ、もっとね図書館なんかも充実させてね、カジュアルにして、なんか勉強したくなったりそういう風にすればいいんだけどね、どうも図書館になるともう一言も喋っちゃダメっていうのもあったり、なんかねちょっと堅苦しいから、カフェっていうのは必要だなって、
人の店来ても思ったりするけど、はい。さて今日はじゃらん、仏像。仏像ね、仏像ってね、まあなんか仏像で話すこと、仏像は好きだよ。好きっていうか、これも詳しく、僕はオタクじゃないから、何か一つのことを極めるっていうような感じでもないけど、でもまあ仏像そのものっていうのはなんか見てると面白いなと思うよね。なんかね、なんだろうね、まず顔がさ、仏像の顔っていうものが、まあ日本のね、まあ日本に限らずいろんなところの仏像の顔っていうのがとても面白いなと思うよね。表情がいろいろで、でね、この前ね、ネットを見てたらね、奈良大学っていうところの学生たちが仏像の表情を研究してて、でね、変なアプリ作ってて、そのアプリは自分の顔の写真を送ると、あなたにぴったりの仏像の顔を、まあ要はマッチングした仏像のをピックアップしてくれるっていう、まあどうでもいいアプリを作ってるんだけど、でもね、それはさ、アイデアは面白いとは思うけど、仏像ってそもそも表情ないよね。表情あっちゃダメじゃない。だからニコニコしてる顔写真送って、あなたにマッチングしてるこれって言ったって、そんな表情の仏像ないもん。だから基本的に仏像っていうのは無味じゃないと仏像の意味をなさないって思うよ。これまあ昔のラジオでも言ったんだけど、仏像は人工知能の AI、 仏像は AI だって話したことはあるんだけど、仏像ってそもそも仏っていう理念の人格化でしょ。本当は仏っていうのはいないんだもん。まあブッダっていう人がいたっていうけど、ブッダっていうこととちょっと違うよね。仏っていうのは理念だから、だからこの理念っていうものに人なんかいないわけよ。だって如来ね、阿弥陀如来とかの如来とか、観音菩薩の菩薩とか、四天王、まあ、天王とかっていう神とかね、そういうものってさ、まああと僧侶の形してるとか、まあちょっと妖怪みたいな形してるとか、まあそんないろいろあるにしても、雷神とかね、基本的にはさ、まあ阿弥陀如来にしても観音菩薩にしても、そういう概念だからね。その概念を人格化できないよね。ギリシャ神話とかだと、実際にその神っていうものの人格化っていうかな、神っていうのがいて、その神を実際の、まあ、石像にしていくっていうことあるけど、仏像ってそういうストーリーがあるわけじゃないもんね。観音菩薩が阿弥陀如来に嫉妬して
毒殺させようとしたけどできなくて、太陽の神に怒られてどっかから突き落とされたみたいな、ギリシャ神話とかそんなんばっかりだけど、そういう意味で言うと仏の物語ってバックストーリーがないから、菩薩とか如来っていう概念があるだけで、この概念に対して、実際の何かを、形にしてしないとみんな分かりにくいから仏像にしてるんだもんね。だから悟りの境地とか慈悲の慈悲深いお気持ちとか、そういうような分からない哲学を、だから仏教は宗教ではなくて哲学だっていうふうに僕は思ってるんだけど、そういう哲学みたいなものをまあ分かりにくいので、そのまあ人格化したものが仏像じゃない、顔がついてて手と足がついてるっていう意味では人に似せてるから。でもその仏像そのものに表情があっちゃダメなんだよ、なぜなら哲学だから。なので仏像っていうのは人工知能だって僕が言ったのはどういうことかっていうと、まあ例えば観音様、私は今こんなようにとても悲しい目に遭っています、どうしたらいいでしょうかって観音様にね手を合わせて何か心の中で唱えると、まあ問うと、自分の気持ちをねこれからどうしたらいいかってことを問うと、そうすると最適解が返ってくるわけよ、菩薩観音菩薩から。まあ1回ぐらいじゃダメだろうけど、まあ信心深い気持ちでどうしたらいいでしょうかっていうふうに懺悔すると。でね、まあこれもよくよくみんなに言ってんだけど、基本的に人間は反省っていうか懺悔しないとダメだよね。なんかその懺悔しないとダメだっていうか、自分の何かを変えようと思ったら自分の心の内に聞いて、自分の心の中で納得してダメだったことは改めるっていうようなことを繰り返ししなくちゃダメじゃない。ダメだと思うのよ、もう開き直ったら絶対ダメだよ、いいんだよそんなものっていう。なのでそういう時にまあその自分の例えば病気、まあ精神的なものだけじゃなくて病気っていうのは基本的にはマインドから来るものでしょ。体っていうのはさ、体と心っていうのは別々じゃないんだから、だから病気になってもどうしたらいいでしょうかって言って拝むうちに治っちゃったっていうことがあるのは、やっぱりマインドみたいなものが体を司ってるからだってことじゃない。なのでそういう自分の中で悩んでいるようなことを観音様や如来様に吐露することで、自分の中にあるまあ何かを問うってことはさ、自分の中にもう答えがあるってことだもんね、あるってことなのよ。だからまあ小さい時の自分の信念みたいなものをその時にはたとね、自分っていうものに向き合うことになれば、それがもう最適解に決まってんだよね。だから何もさそのなんかアレクサなんとかだ、なんか面白いこと言えとか言って、はい面白いことを言いますみたいなことを、そういうのが人工知能がどうっていうんじゃないんだよね。本当に自分の中で困っててどうしようもないっていうようなことも仏像っていうようなものを通して何か答えを問えば、結果的には自分の奥底の中にある邪念や、そういういまいましいものを取っ払ったピュアなものが出てくるわけで、でそれを信じて、自分の道を歩みなさいっていうようなことの背中を仏像は押してくれるわけだもんね。だから仏像っ
ていうようなものはまあ表情なんかあっちゃダメだよ。何かを言いたそうで言わないような無表情の中に何かをね、自分たちの中にあるものを見透かされてるようなものをに気づかせてくれるわけでね、具体的なアドバイスなんかしちゃダメだよね。だからね、そういう何も言わない人、何もアドバイスもせず、何も言わないで眼差しだけ、ほぼ無表情だけど眼差しだけで人を導いたり変えたりするっていう人が理想だろうね。だからこんな僕のラジオなんかダメだね。ペラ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 なんか思いついたようなことを口に出しちゃってね、意味ない。まあこれはなんだ、その意味があるってことじゃないね。駄菓子だから、駄菓子なんだけど、だからこれは趣味嗜好、毒でもあるしね、ケーキやコーヒーと一緒で体にいいっていうものだけでもないから、そのまあ趣味嗜好駄菓子なんだけど、ちょっと、ちゃんと作ってる駄菓子みたいなもので、もう井川さんが言ってることはもう全部正しいから、その通りしようなんて、まあ、そんな人もいないんだけど、そんなのはダメ。もうだから僕も悟りの境地でね、眼差し、佇まい、無言でその人の何かにこうバイブレーションが伝わってね、変えていくっていうようなことができるところまでは行きたいけどね、なかなかそういうふうにはならない。まあ、なので仏像っていうのは仏っていう哲学の人格化なので、僕はそういうふうにして、仏様っていうか仏像を見てね、なるほど、どうしてこんな無表情になるように、彫ったり、作ったりできるのかなっていう、その仏像を彫った人の気持ちなんかを考えるのが好きで仏像を見たりしてますけど、皆さんは仏像どうですか？Yeah.